安土城、信長様の夢の城。歴史の細道、案内人の沙織です。今回は安土城、信長様の夢の城について紹介していこうと思います。安土城はそれまでの城の概念を打ち破る織田信長が築いた豪壮華麗な城です。世人の耳目を驚かすことの好きな信長にふさわしい居城でしたが、信長はその城の主として長くとどまることはできませんでした。次々に築城を繰り返す信長。織田信長は生涯に数度居城を移しています。天文3年1534年5月12日父親織田信秀の居城であった諸畑城で生まれたのを皮切りに、じりじりと京の都へにじり寄るように道をたどります。最終的には大阪に築城したかったようで、本願寺跡地を狙っていましたが、そこまでたどり着けませんでした。父の死により家督を継いだ信長は、叔父織田信光の協力を得て清洲城の尾張守護大織田大和の神家を攻め滅ぼし、城を手に入れました。この時信長は、清洲と申すは国中真中にて風紀の地なりと述べています。清洲城は守護大大和の神歳貞の頃からの守護所で、五条川の中洲に立つ平城です。永禄3年1560年5月桶狭間で今川義元を破った信長は、そのまま美濃へ侵入します。美濃攻略の拠点として永禄6年1563年7月に築いたのが小牧山城で、信長が初めて指図して作った城と言われています。現在でも住宅地の中にポツンと緑の丘がありますが、家臣団や町民も清洲から引き連れてきました。ここには4年間住んでいます。永禄10年1567年8月今度は斎藤辰興を稲葉山城に追い詰めて滅ぼし、金華山の山頂に岐阜城を築きました。宣教師フロイスもポルトガル、インドから日本に至るまでの道中で見てきた中で最も精巧美麗正常であると褒めそやしています。京への拠点。しかし京の都へ通うのに岐阜ではまだ遠かったのです。永禄12年1569年正月5日京の都で三好三人衆による室町将軍足利義昭襲撃事件が起こります。本国寺の変ですが、岐阜城に知らせがもたらされたのは6日。本国寺を守る織田軍は2000の兵で1万を超す三好軍をよく防ぎますが、破られるのは時間の問題です。これを聞いた信長、檻から降りしきる大雪の中、わずか10騎を従えたのみで3日かかる旅程を2日で駆け抜け、後から追いついた軍勢を率いて、なんとか旗印である将軍救出を果たしました。しかし通常なら3日かかる京都岐阜の距離は信長に不安を抱かせます。頻繁に都と居城を行き来し始めた信長は、通過地点である近江を平定し、そこに拠点を持つ必要性を感じました。ちなみにこの時本国寺を守っていたのは明智光秀です。琵琶湖を囲むひし形。元亀2年1571年信長は明智光秀に命じて琵琶湖の南、京への入り口にあたる坂本に坂本城を築かせます。天正3年1575年には羽柴秀吉に命じ、北陸への玄関口である長浜に長浜城を築かせます。天正4年1576年には自ら安土城の築城に取り掛かり、天正6年1578年には甥の織田信澄に西への備えとして琵琶湖西岸高島郡に大溝城を築かせました。この4カ所の城を結ぶと
琵琶湖上にひし形が書かれますが、この4箇所の城により京への街道を抑え、琵琶湖の水路も掌握できます。安土城築城。天正4年、1576年正月、いよいよ安土城築城が始まります。総普請奉行には重臣丹羽長秀が命ぜられました。当時織田の支配権は尾張、美濃、伊勢、越前、近江に及んでおり、現在の居城岐阜城では東に偏りすぎていました。もっと都の近くに天下に号令するにふさわしい天下城が欲しい、わしの思いのままに作らせた皆が見上げる城が、この思いのもとに安土城は作られました。現在では安土城跡は田畑に囲まれた中にこんもりとした緑に覆われた山が残っているだけですが、これは昭和22年、1947年の干拓事業によって周囲が埋め立てられたからです。築城当時はもっと琵琶湖に近く、北側と東西の山麓まで琵琶湖の内湖が迫っており、三方を水に囲まれた岬のような立地でした。唯一の出入り口である南には内堀を構え、守りを固めています。ここならば琵琶湖の水運も抑えられるし、現在でも険しい鈴鹿山脈と琵琶湖に挟まれ、国道1号、名神高速、東海道新幹線が走る安土のあたりは当時も交通の要所でした。城の様子。まず城南側の内堀を渡ると、城の正面、大手門から本丸に続く直線的な100メートルの大手道が続きます。その先に天守を仰ぎ見る工夫がされ、あれが信長様のお住まいぞってわけです。本体の城は高さ105メートルの安土山の山頂に立っており、車や石垣は山上から山腹にかけて前山に配置されます。石段が築かれた大手道の両側には、山のあちらこちらに前田利家、羽柴秀吉、徳川家康ら近親の屋敷が建てられ、山全体を要塞化しています。天守は5層7階と当時まれに見る高層建築で、その一部は地下構造でした。天守や櫓には金箔瓦を使い、内部には当時一流の絵師狩野永徳に襖絵を描かせます。この金箔瓦、秀吉も伏見城で真似をしていますね。中心部には表御殿、南殿、宝雲寺御殿の3つの書院造りの建物がいらかを連ねており、今の彦根城のような感じでしょうか。この高殿から初夏の風を受けながら琵琶湖を眺めたら、さぞ気持ちよかったでしょう。表御殿は木材のすべてに金箔を押し、極彩色の襖絵で飾られ、天守をしのぐ豪華さでした。南殿は信長の普段の住居で、幸雲寺御殿は来客を迎えたり宴を催したりする御殿です。創建寺は安土城内に建てられた寺で、三重の塔もありました。お城自慢の信長様。天正6年、1578年正月12日、堺の茶人津田宗牛が信長に招かれ安土城を訪れています。信長は上機嫌で自ら案内に立ち、天守や御殿を見せて回りますが、ついでに黄金を見せようと言い、金子1万枚を見せつけています。宗牛は信長に気に入られたようで、翌年の正月とその次の年の9月にも招かれ、お城残らず見物つかまつり、その様なかなか筆に述べがたきと書き残し、雁と柿をお土産にいただきました。天正10年、1582年正月には、隣国の大名正明御連氏の恩衆が安土城に参上しました。武家ばかりではなく、城下の主だった町民も招かれたようです。彼らは城の絡め手にあたる土戸橋を通ってきましたが、
あまりに大勢だったので重みに耐えかね、石垣が崩れて死者が出たとか。入場料を取った信長様。実はこの時信長はお城見物の入場料を取っていたのです。あらかじめ各自100文ずつ持参せよと命じておき、天守下の御殿へ見物衆を案内しました。そこにある三幸の間を見せた後、見物衆が控えの白洲に戻った時、御台所口に集まるように言われます。ぞろぞろと行ってみると、信長本人がそこに立っており、霊銭100文を受け取るとそのまま後ろに投げ入れました。芝居小屋の木戸版のような気もしますが、おひねりを受け取る信長様、見てみたいですね。例の宗牛も見物衆に混じっていましたが、長目10匹、銭100文ずつ、おのおの持参つかまつり、直にお手へと取らせ候ろうて、かたじけなき次第なり、とありがたがっています。黄金を見せびらかす信長様。信長は津田宗牛にも黄金を見せつけていますが、彼にだけではありません。細川家に伝わる細川藤孝有才の伝記にも記述があります。ある日、信長に従って天守へ案内された藤孝、黄金が積み重なっている様子に、さてさておびただしきことかなと歓声を上げます。3000枚あると得意げな信長に、藤孝はふざけて、あやかりたしと言って黄金に手を伸ばします。途端に信長、いらうまいぞ厚野坊と一喝したとか。いらうとは現在でも関西では言うのですが、触るの意味です。厚野坊はよくわからないのですが、いたずら坊主程度の意味でしょうか。主従して仲良くふざけ合っていますね。安土城ライトアップ。天正9年1581年7月、イエズス会の巡察使バリニャーノの一行が安土城に挨拶に訪れます。例のごとく城の中を家来に案内させますが、道筋の順番までいちいち口を出す念の入れようです。数日後、安土を辞去するため信長のもとに挨拶に出向いたバリニャーノを、信長は10日もの間引き止めました。信長は何がしたかったのか。それは盆の送り火の夜です。例年なら家臣や町人が家の前で火を焚き、先祖の霊を送るのですが、それを一切禁止します。そして安土城の天守だけに豪華な色とりどりの提灯を飾らせ、夜空に高く浮かび上がらせました。無数の提灯の明かりがまるで天国のようであったとバリニャーノは書き残しています。同時に大手道には馬回り衆に、家臣たちには船に乗り込み内堀へ漕ぎ出させ、どちらにも松明を掲げさせます。ゆらゆらと水面に入る明かりが言葉も尽くせぬほど面白きやりさまだったとか。しかし信長はこの思いを込めた城に長く暮らすことは叶いませんでした。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の歴史の細道はいかがでしたでしょうか。これからもワクワクするような歴史の動画をお伝えできればと思っております。もしよかったらチャンネル登録お願いしますね。こちらの松尾芭蕉のボタンを押していただければ登録画面に飛びますので、どうぞよろしくお願いいたします。またよろしければこちらの動画もご覧いただければと思います。